フルン湖は中華人民共和国内蒙古寺地区北東部フルンボイル市にある大きな淡水湖。モンゴル語でフルンノールあるいはダライノールとも言う。湖の長さは約 90km、幅は約 30km で面積は2339平方キロメートル。内蒙古では最大中国でも5本の指に入る大きな淡水湖である。フルン湖は フルンボイル草原のただ中にあり、モンゴル国東部から内蒙古へ向けて流れてくるヘルレン、川が湖の南側に、中国、モンゴル国境の海しか湖から流れてきた、カラスジソン川が湖の東側に注ぐ。フルンボイルという地名は、フルンノールとボイルノールの二つの湖に由来する。フルン湖の湖岸は平坦で石や砂に覆われている。フルン湖は通常は、 出口のない湖でヘルレン川は内陸水系になっているが、雨量の多い年には、フルン湖の北部から水が溢れ、3 0トル離れたアルグン川へ合流している。水深は、雨量にも夜が平均して6メートルから9メートルほどである。11月上旬には凍結し、5月初旬に氷が溶ける。氷の厚さは1メートル以上に達する。 古水湖を見下ろす庭園古くから漁業が行われ、中国でも指折りの内陸漁業の盛んな湖である。1995年には、年間水揚げ量は7000トンほどであった。さらに、エビが100トン、ザリガニが150万匹、真珠が4キログラム水揚げされた。また観光も盛んで、北京や上海などからの夏の旅行先にもなっている。観光の拠点となる。 湖周辺で最大の町は満州座都市である。湖には魚などの水生生物のほか、鶴や白鳥をはじめとする水鳥も多数生息する。古湖の環境を守るための取り組みには、1986年に設けられた大湖自然保護区がある。これは1992年には国家級自然保護区に格上げされた。1994年3月29日には、 モンゴル、中国、ロシアの3カ国の政府が、中国のダライコ自然保護区、モンゴルのダウール自然保護区、ロシアのダウールスク自然保護区という隣接し合う自然、保護区を合わせて、CMR ダウール国際自然保護区を共同で設置することになった。2002年には、ダライコ自然保護区は、ユネスコの生物圏保護区に登録されている。しかし、気象の変動や、 人為的な経済活動の影響で、古ん湖の生態環境は悪化し、水が減って、水域面積も縮小している。古湖古ん湖周辺には、戦士時代より人類が居住してきた。中国の記録にも古ん湖は記されている。三海業では、大沢という名で記載され、東大には、林白、領大及び近代には、耐え、現代には、カツレン、アコ、秋夜には、 かつ、アコ、シ代には、クラ、リョウコと書かれてきた。現状筆では、コレンコカツレンをサめジコラン系、リットル NNA ユアと呼ばれ、また本文中に、ブユルコとコレンコとあり、流入するウルソン川を遡って、南に隣接するブイルコと共に並記されている。また、リョウコをつなぐウルソン川には、タタル部族の一派であるアイリブと、ブイリウトと呼ばれる士族が、 本拠地としていたことが述べられており、チンギースカンによる、モンゴル高原統一以前のフルンボイル地方はおおよそ、タタル部族の本拠地だったことが伺われる。モンゴル高原統一後、チンギースカンは領土を、小党と、諸子を、右翼、左翼に分けて各々ウルスを領土として分布しているが、フルンボイル地方を中心とする外交安連裁録は、東方三王家と、通称される、ジョチカサル、カチューン、 テムゲオッチギンら左翼を担うチンギスカンの弟たちに分与された。1221年4月にチンギスカンの将兵に応じた全身教の長老、岡書記がフルンコ近くに爆影していたテムゲオッチギンの下を訪れ艦隊を受けており、テムゲオッチギン家の所領はこのフルンボイル地方一帯であったと現在有力視されている。現地の猛虎族はダライノールと呼んできた。 フルノールは比較的新しい名称で、フルンはモンゴル語でカワウソを指す。近くにあるボイルノールのボイルはオスのカワウソを意味し、両方ともカワウソが多く住んでいたことから来ている。ありがとうございます。